MHF チャンネルチュクチュク、皆様いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は名古屋の某有名店で活躍するクラブ DJ さんに絶対使用する曲を選曲していただきました。関西、北海道と続き、今回は名古屋です。名古屋は東京特区を除けば横浜、大阪に次ぐ全国第3位の人口です。ただ人口密度は高くないので、緑が多く広々とした街並みが広がっていて、年々人口が増加しています。商業施設や企業の本社数も増加している。経済都市としては日本トップクラスの名古屋。そんな今最も熱い名古屋のクラブで活躍する現役の現場の DJ さんはどの曲を選ぶのか気になっている初心者の方は多いですよね。もちろん現役の現場の DJ さんも今はお店自体が閉まっていることの方が多いので、なかなか地方のお店までは出向くことが難しいですよね。今回は名古屋の某有名店で活躍する DJ さんが実際使っている、要チェックしている最新楽曲をご紹介します。クラブ好きの方、音楽が好きという方も、ご紹介するのは最新のこれからクラブで流行る曲になるかもな楽曲ですので、ぜひ最後までご覧ください。チュクチュク。このチャンネルを初めて見ていただいた方へ、当店では DJ を中心にドラム、シンセ、DTM などお役立ち情報を配信しております。最新機材レビュー、アーティストレビューなど初心者の方も楽しく楽器や DJ が学べる講座を作っております。 DJ であればスクラッチ講座やフジテク講座、さらには機材の使い方までも動画で詳しくご紹介しています。詳しくは概要欄下の再生リストをぜひご覧ください。チュクチュク。ヒップホップ界で最も予測不可能、発表するアルバムは常に注目を浴びています。才能あふれる若きアーティストがヤングサグです。女性用の服を好んで着用していたりと、ラップと同じくらい型破りなファッションセンスが特徴で、スキャンダルも絶えません。ヒップホップを軸に R&B やダンスホール、そしてカントリーの要素も取り入れる楽曲は、批評家からも高い評価を受けるほど、今までにない実験的なアプローチとされています。存在感、神秘性、そして潜在的なスターパワーを持っていると絶賛されていながら、とあるアメリカのヒップホップ系の専門雑誌では、彼をラップの変人とも呼んでいます。彼はスタジオなどでその場ですぐに歌詞を作成する傾向があり、作業の速さでも有名です。歌詞を書き留めたりはせず、常に即興なんだそうです。チュクチュク。 Spotify で最も稼いだアーティストとして、以前の動画でもご紹介したのがドレイクです。3曲入りの新作 EP は2021年3月5日にサプライズリリース、2018年に発表した2曲入りの EP の続編になっています。最新 EP に収録されている3曲は、配信直後にアメリカの Apple Music のチャートで1位から3位を独占しています。膝の手術にさらに時間が必要になったそうで、ファンが待ちわびていたニューアルバムは発売が遅れているそうです。チュクチュク。リルダークと共演、ギャングアクティビティの中心で身の回りに起こる出来事をリアルに描写するのがプーシャイシティのスタイルです。楽曲はストリートのリアルな側面を描く、リリックに定評があります。ギャング同士の抗争や銃に関する事柄、敵対する組織や個人に対する挑発的な表現など多く見られます。リルダークをゲストに招いた理由は、ラップを始める以前からシカゴのドリルミュージックを好んで聴いていたそうで、シカゴのアーティストとリンクアップしたかったからなんだそうです。この楽曲はインターネット上での見せかけのギャング気取りに対する警告をラップにしています。かなり強気かつ過激な内容の楽曲ですが、 Apple Music の US チャートでは最高1位を記録し、 YouTube の再生回数は8000万回を突破しています。チュクチュク。
人気急上昇中だったラッパーポップスモークが LA の自宅で銃撃されました。2020年7月、彼の遺作であるアルバムはアメリカの Apple Music ではこのアルバムからの楽曲が上位を独占、全米アルバムチャートでは初登場1位も確実の売れ行きです。新曲 AP は彼の死後に発売されたニューシングルです。この楽曲は彼が俳優として出演する映画のサウンドトラックの一部としてリリースされたものです。同時に公開されたリリックビデオには撮影を行うメイキング映像をフィーチャーしています。すべての演技に全力で挑むポップスモークは16時間ぶっ通しの撮影や徹夜の撮影など過酷な環境でも撮影をこなしていたそうです。20歳という若さ、早すぎる死を多くのトップアーティストも惜しみました。ちなみに映画はアメリカにて2021年3月5日に公開されています。撮影は亡くなる前に終わっていたそうです。チュクチュク。TikTok で火がつき人気急上昇中のドリルミュージックを発表したのがラッパー CJ です。リリックはかなりハードな内容も多く、現代のギャングスタラップと言っても過言ではありません。ドラムマシン TR808 のビートの上をフルートが舞うこの楽曲ではキャッチーなコーラスも印象的です。10代の頃からレコーディングを開始、オンラインでビートを掘り起こし、様々なスタジオを訪れ、青春時代の不安をラップで表現してきました。コロナウイルスの影響により多くのスタジオが閉鎖される中、彼は紙にペンを走らせ次々に曲を書いていったそうです。ニューヨークドリル、ブルックリンドリル界の新たなスター MC の誕生と言われています。チュクチュク。TikTok で爆発的人気を集めた例の18歳のラッパーがリルモジーです。2016年に初めてサウンドクラウドに自身の楽曲を配信、その後サードシングルは2週間で約1000万回もの再生数となりました。楽曲ブルーベリーフェイゴはリリース前にその音源をファンが TikTok に勝手にアップし、瞬く間にトレンド入り。 YouTube や Spotify にも数多くの音源が違法にアップロードされ、それが逆にバズってしまいました。正式リリースされると世界中のチャートを急上昇しました。彼をマンブルラッパーとカテゴライズする声もあるそうですが、彼自身が自身をマンブルラッパーだと思っておらず、またそれが何なのかもよく分かっていないそうです。ただ普段喋るときはマンブルなんだそうで、ラップも自然とそうなっているのではないかとも語っています。積極的にマンブルラッパーを自称する方もいる中、差別用語として用いられることもあります。ただ彼の世代ではマンブルラップというカテゴリー自体がすでに変化しているのかもしれません。チュクチュク。今回は名古屋の某有名店で活躍するクラブ DJ さんに厳選していただき6曲ご紹介しました。ご紹介できたのはほんの一部ですので、今後クラブで流行るかもしれないDJ で使える曲として参考になれば嬉しいです。概要欄には楽曲のリンクも貼っておきますので、ぜひチェックしてみてください。今後も気になるランキングをどんどんご紹介していきます。これが知りたい、これを検証してみてほしい、こんな場合はどうしたらいいの、など質問や感想から今後の動画作成の参考にさせていただきますので、コメント欄にぜひお願いいたします。 Twitter、Facebook、Instagram では検証やお買い得情報、新製品の情報はもちろん、機材の使い方や他製品との比較、違いなどたくさん発信しています。もちろん各 SNS でいただいた疑問や相談、リクエストなどのコメントには必ずお返事をしています。返信までお時間をいただく場合もありますが、気軽にコメントしてみてください。 LINE の公式アカウントではこれから音楽を始める方へのご支援としてクーポンも配布しております。お買い物の際はぜひご使用ください。最後までご覧いただきありがとうございます。それではまた次の動画をお楽しみに。超絶お買い得になっております。ぜひご検討お願いいたします。下記のアドレスよりご注文いただきます。よろしくお願いいたします。